酔ってない。うん、もう冷めた。コータンさん、バンジャラモンスターさん、大崎上島のカズさん、モモさん、スボユースケさん、ハッシーさん、ありがとう。部屋が広く見える不思議。本当？ツイッター神でした。SNS いいと言ってびっくりした。いいねの勢いですね。すごい。コーナー赤さが配信だと思ってる目だったの。確かに光当てとる結果。テント配信とはなんだか2人なんか2人でキャンプに来てるみたい。お、想像がかきたてられますか。坪ゆうすけさん、キョンシーさん、ともるさん、ジョサイモンさん、ありがとう。エゴサしたらみーちゃんあんまり酔ってなかったみたいないっぱい来たった。キョンシーさん、ダダダダムダさん、コウさん、タイガーさん、ありがとう。乃木坂好きがの友達がみーちゃんの IC を褒めてた。嬉しい。 IC の動画から届きました。ありがとうございます。 TikTok 始めてらしいと思った。本当？できるかな。てつさん、ゆきさん、MKさん、りょうさんさん、ありがとう。今日のリップ赤リップさん、吉田あかりさんのリップです。 IC の動画から来ました。ありがとうございます。すごい、こっこと喋ったよなと。でもなんか曲が好きで、それで踊りたくて踊って、皆さんが結構受け入れてくださったというか、48と46っていうなんかグループ違いもあるから、だけど受け入れてくれる方というかの方が多かったので嬉しかったです。全身バージョンあってよかった。本当、全身バージョンって言って載せた方がすごい伸びててちょっとかわいくした方がいいかなと思って上着替えてやったけどね、全身の方が。マリッカさんの T シャツ着てたからね、大体全部店の。ロールスロイスさん、レブニャンさん、パオシさん、チャタムさん、ありがとう。可愛くて好き、ありがとう。リアタックでリツイートしたら友達いいんですけど。嬉しい、お友達。チャマチャマのおかげかな、有名になってないですよ。ミチショットお願いします。ありがとう。そう、マリッカさん。タッツーさん、チャータムさん、ザンタクさん、マッサ63、ありがとう。あの後ろにいるワンちゃんかわいいってコメントがあった。フォロワーさんめっちゃ増えました、ありがたいことに。うん、私も好き、あの歌。あれよね、 MV もめっちゃ可愛い。てか4期生さん可愛い。チャータムさん、スグルさん、ありがとう。カイトさん、ありがとう。イエスさん、と IC よかったっす、ありがとうございます。まだタイパンツだよ見せにくかった。じゅんさん、ありがとう。嬉しいねわーい、また踊ろっかな。なんか何がいいかな。飲むときはいつも、ね、今日飲んだりよくらい。いや、もっと、今日は全然大丈夫でしたね。推しは誰？今は斉藤飛鳥さんと遠藤さくらさんでメールも取ってるんですけど、そう、マリッカさんも好きだし、ひめたんさんも好きです。でも皆さん好きです。星占い信じる。
陽平さん、キョンシーさん、チャータムさん、イデシさん、デブニアさん、ありがとう。お、ボム買いました、ありがとう。僕と踊ってください。踊りましょう。実はジュース飲んでないんですよ。あんまり分からんかったでしょ。なんかあんまり変わりなかったですよね、私。ああいう動画定期的に上げてほしい。もうずっと家にいるからね。なんか踊ろうかな。何がいいですかね。48もいいよね。アスカさんの今日のモンコとのツーショット可愛かった。まだ見てないです。夜にまとめて見る派なので。でもいつもなんていうんだっけ、あの旗つけるやつ、あの iPhone の紫の旗つけてる遠藤さくらさんとアッシュさんの、アッシュさんから来たメールに、つーまさん、チャータムさん、ホジェさん、ありがとう。ひめたんさん、先輩。ボム広島まだなのよね。そうなんですよね。ストロング行ってほしい。ストロング今日禁止でした。変わってた、嘘。ふーちゃん好きよ。チャータムさん、わっしょい、リネタンさん、おーちゃんさん、ありがとう。キャンプファイヤーやりたい。酔ってなくても酔って、途中からコックとイチャつき出してた。コッコの顔見たのめっちゃ久しぶりでした。動いてる顔見たのもう 3,4 ヶ月ぶりかもしれん。ボムのポスター破れてしまったので、どれだけテンション上げたんですか。タイガーさん、ナオナオさん、チャータムさん、ミチュポンタさん、ありがとう。チャマが出てきたのはね、たまたまです、本当に。でもあの全身4回ぐらい撮った。いや 8% 胸ではなかったよ。アイシーの動画見ました、ありがとうございます。嬉しい嬉しい。アイシーの動画うまくてびっくりしました。本当？うん。嬉しいです。そんなそんな。うまくはないですけど。楽しかったから。よかった。踊りたくて踊ったので。なんか、よかった。オンライン飲み会って意外と成り立つんだなって感想です。自分もしたことなかったからさ、楽しかったです。今日の配信見てお酒飲んだらずっと笑いながら飲んでるのかなって思ってました。そう、笑いながら飲んで、うん、と未知の飲んでたやつ、うん、ありがとう。目赤い？嘘、赤いかな。いやいや、最強ツインテル踊ったことあるもんね。似合いすぎてキュンしする、うん、手を取り結んだの男たちは。マイケル寂しそうだった。でもマイケルに触れたよ私。回し上手くない。ほのたんが回してくれた方。ダダダダムドさん、チャータムさん、ありがとう。ほのたんは強いですね。アトムちゃんさん、ありがとう。うん。タニモンさん、エムケンさん、ありがとう。
帰り道は帰り道は遠回りを読まれなくてそっと水飲んでテオリップに変えたとこのファン、読まないでいいよって言われてたんですそう、もともとね顔が赤くなりやすいんですよね自分。なんかダンス踊っても赤くなるし、なんか赤くなりやすい顔なんですよ。光はどこにある、インフルエンサー何日で踊れるかお願いします。やりたい。ブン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 、チェイサーって何？エスケープダンス、いいね。配信めっちゃ良かった、ありがとうございます、嬉しい。うちだけちゃんとテントの中入ってて、うそ。でも目がねめっちゃ腫れる。タイガーさんありがとう。あ、お水飲んでましたよ、これお水でした。おっしゃるんでしょ。いや、このテントちゃんと S 級カラーなの可愛いよね。ね、そうなんですよ。だからちょっと見せたくて今日この中で配信しようと思って。目が腫れてる。そう。挑戦したいです。ぜひ。ちょっと。ね、自粛期間が終わったら船に遊びに来てください。うちがここどれだけ好きか。本当？おしゃんのお水ですね。でしょう。動画見て気になって見に来ちゃいました。ありがとうございます。ツイッター見た、ありがとうございます。嬉しい。夏のフリオンデイジーのダンスいつかお願いします。夏だからやっちゃう。懐かしい。父カルマ、小一さん、クマ、ありがとうございます。ありがとう、メールのあれも乃木坂さんのまとめにも見ちゃった。嘘、やばいやばい、顔が、ズーム越しに田中とハートマーク作ってたの個人的にキュンポイント。でもさ、反対じゃなかった？私これ合ってたけど、コッコ向こうにやってなかった？ハートになってました。ツイッター見てきました、ありがとう。お目目可愛いですね。本当ですか？にゃん。ぜひ皆さんフォローをお願いします。みんなでお揃いのテントでした。ジーチュって何？スカパーダさん、チャータムさん、ありがとう。だった合ってた違うんですよ、皆さんが見てる画面の並び方と自分がズームでしてる画面の並び方が並びが違って、そうだから多分最初合ってなかった。多分その自分の方のズームの画面を最初見とってけん合ってなくて、ここが多分 YouTube の方見てあったんだと思う。光の速さでフォローします。ツイッターフォローしました、ありがとうございます。嬉しい。握手行きたい、ぜひ聞いてください。握手会がねあったら嬉しいけど、フォロワーの増えがすんごかった。みちは右上で、ココは真ん中だった。そうだから自分はこっちにずっとやってた。だってあの動画を載せて
2、300人ぐらいフォロワーさんが増えた気がする。ボーって。ケンツミヤさん本当ですか。ありがとうございます。ねえ、初握手。お、どうやってる？SNS ってすごい。本当ですよね。酔ってるからいる。わあ、そんなに増えるなら俺もリツイートしとくね。ありがとうございます。嬉しい。だってなんかあの昨日ショールームで IC を歌ったんですよ。歌いながらやってたんですよ、カラオケで、ショールームの。そしたら今日、昨日から今日にかけて その自分の名前でエゴサするんですけど、今村美月でエゴサしとったら今村美月 IC って出てくるんですよ。次のあれに、検索のやつに。そうだから、こんなショールームで歌っただけでこんな次に出てくるようになるんだって思って。そう、アバター乃木坂の人ちょくちょくいるの。本当ですか。乃木坂ですが、すごい惹かれました。嬉しいです。私もでも乃木坂さん好きなんですよ。そう、メールも見てるし、もうね、何でもかんでも保存してる。お腹鳴った。ホジェさん、チャータムさん、ありがとう。いや、カッキーさん可愛いですね。めっちゃ可愛い。あの MV の最後とかめっちゃ可愛い。 IC、 スマップさんが歌ってる風の動画ですか、見ました。すごいよねあれ。てか曲がいい。今話題の曲だから。確かに、いや、めっちゃ可愛い。もう結構エゴサする。結構今日はアルロマ。アリエストラスジェミニキャンさん、今でも西野七瀬神推しです。いいですね。あらかじめ語られるロマンス。書き算し、お、いいですね。かわいい。アリエストラスジェミニキャンさん。マカロニ鉛筆さん聞きますよ。恋人ごっこ今日聞いてたし、あれが好き、トリコ。あなたの虜ですよってなれが好き。アラロマ一番聞いた。せっかちなカタツムリかわいいよね。オピバババはね、歌えんわ、上手じゃないけん。好きです。本当ですか。ココ起きてるよ。いいね、きっかけ。謎の落書き。本当にテントで寝るの。寝てみたいけどね、床がめちゃ硬いんよね。そう、ハウスいいね。のぎフェスしてたら。センさん、ありがとう。聞こえるよね。うん、いい曲ばっかりよね。いや、
ちゃんが道を死んでる理由が分かったかも。本当ですか？そんな誰も見てないから言うけど、今日の配信を見てて尊いと思いました。なんで？センさん、ミワさん、キョンシーさん、ありがとう。ベッドの上にテント置く、確かに握手行きたいです。ぜひ待ってます。この自粛期間が終わったらね、早くできたらいいなって思いますね。乃木坂でありそうでない曲、どういうこと？愛し見ました、ありがとうございます。愛しのでもいいわ、わわ全部たんだ、イエイエイ。僕も握手いっていいですか？もちろん。愛し可愛かった、ありがとうございます。そうなんだ。乃木坂の友達に拡散しておきます。ありがとうございます。でも今日声出んかもしれんもう声が出んかもしれん。この配信の前に配信をしてたんですよ、 YouTube の方で。そう、それでちょっと私二十歳なんですけど今、そうそう初めてね STU でお酒を飲むお仕事っていうか配信があって、それがあったけん声が出んかもしれん。20歳なんですか知っとるくせに。なんでよ、うん、受験です、ありがとうございます。謎の落書き歌いたい。止まった。今日ダメじゃん。重たい。お、来た。IC 歌えるかな。ああ。街は日差しのスクリーン、君と久しぶりのランデブー、ずっと会いたかったけど素直になれなかったんだ、先に連絡しちゃったら僕の負けみたいじゃないか。ここら辺で歌おうかな。
母ちゃん、なんだってできそうな気がする。空に愛情の雲行き、もう少しで手が届きそう。早く気がつけばよかった、自分を見失ってたんだ。駆け引きなんかいらない、かっこつけてどうする。目が腫れてる。よし、大丈夫だった。うん、ウォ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 、偶然彼と会って話してたから、硬いから歌いたい。待って。じゃあ硬いから歌おう。めっちゃ見にくいんやけど。横になる。携帯。になる。今より君は楽なのに。
全然声が出んのんじゃけど悲しい。生きてればいろいろある、いいことばかりじゃないんだ、ため息ばかりついてたら力が抜けてしまいそうさ。斉藤飛鳥さんのお顔も好きなんですけど、しなやかな踊り方と透明感のあるね声、歌声が好き。固いからと惑星タントラとか好きなんですよ。そうね、うん、違うんよ、これが歌いたかった。何時まで配信するんですか？待ってします。ボムまだ広島にないんですよ。見たい、早く。卒業式終わってセンチメンタル、みんな写真撮ろうて窓際に並んだ時発見したの、謎の落書き壁にこっそりと消えないペンで私の
前はなかったから、つい最近のもの、謎の落書きただのいたずらか、それとも恋、このまま残してゆくつもり、もう時間がないじゃない、名乗り出て告白をしてよ、今すぐに。そう、斉藤飛鳥さん推しです。かわいい。泣き笑いの渦巻き、一人サプライズ、なんでだけど見られたくない、ちょっと恥ずかしい、どうよ、カーテンめくった窓枠の左の隅、もたれて隠す、その走りがき、誰の筆跡か、汚い文字はどこかで見たよ、泣きがするわ、周りを見渡して表情を伺った、その走りがきずっと好きだった、彼じゃないよね、青春ってあっという間に過ぎて、やり残したことばかり、片思い最後の最後に、切ないよ。壁にこっそりと消えないペンで、私の名前が書かれてた、前はなかったから、つい最近のもの、謎の落書き、ただのいたずらか、それとも恋、このまま残してゆくつもり、もう時間がないじゃない、名乗り出て告白をしてよ、今すぐに。イエーイ、かわいい曲。なんだと声が出るだろう。目が、めっちゃ落ちちゃう。また立て。
横になった。イエイイエイ。偶然彼と会って話してたから。レジを打つふりしてコーチをチラ見する。部活の先輩はコンビニ店でバイト中。付き合っている部で主張してる女子、決着をつけようとここまで押しかけちゃった。優しさで逃げてても解決できない。優柔不断はもう終わり。誰を愛しているのこの3人の中で。恨みっこはなしで呆れさせよう。選ばれなかったものをすぐに手を引くから、本当のその気持ち打ち明けなさい。声が出なくなっちゃった。48が聞きたい。48も歌いましょう。状況が分かってお見えてる先輩、一気に詰められて態度を失ってる。困ってるイケメンは情けないけれど、母性本能くすぐられる。誰に残ってほしい？他の二人は帰る。今すぐ答えれば修羅場にならない。三者択一なんて簡単なことよ。このゴミを読んでごまかさないで。めっちゃ出ない。大変。すがるような目で見つめ、助けを求めても余計にいじめたくなるだけよ。誰を愛しているのこの3人の中で。恨み一個はなしで吐きさせよう。選ばれなかったものはすぐに手を引くから、本当のその気持ち打ち明けなさい。48を歌おうかな。48、君好き、懐かしい。48なら声出るかな。歌い慣れとるけん。
幸せだったらこの時間が続くようにずっとずっとずっと祈っているよ。風に吹かれても僕がその花を守る。愛とは返事を求めない何にしよう、最後。最後かな、もう。じゃ、STU 歌って、タカヒロ、ほっぺむにむにさん、クマ、ありがとうございます。夢力入ってないんですよね。そういうとこ。乃木坂さんが最高でした。ありがとうございます。暗闇大好き、風を待つ。お腹鳴りそう、お腹鳴りそう。確かに昨日暗闇歌えなかったから暗闇にするか。歌えるかな。占いなんて。お腹鳴りそう、お腹鳴りそう。なった。何も、夢力入ってないよね。なんか
入る説ある？ないよね。ように春夏秋冬も入ってよ。とろみちこっこも入ってない。悲しい。太陽は水平線の彼方を目指して、ある描きと奈落化する夕暮れに、何かを絵に残してるような悔いはないのか、僕はまた帰りたくない。やりたいことやりたくないことやらされながら、理想と現実がごっちゃになっている日々。あの空とこの海がほら分かれているように、交わらないものがあるってことさ。都会で暮らす窓は窓し、間違えた、見てイライラしもない、やるせない孤独の時、泣き言何言えばいい。夜夜枠を詩人にすな、綺麗ごとでは終わりたくない。生きることに傷つき、うろたえてうさまでいたい。次の朝がやってくるまでに、今持ってるものを捨てよう。丸裸になって気づくだろう、暗闇のその中で目を凝らしてみれば何かが見えてくる。星たちは自分が輝いているその位置と、宇宙の果てで誰かに見られてる知識。どこかで消えていった光を知っているのか、僕は始まってもいない。欲しいものいらないものも見境つかなくて、手を伸ばしてしまう若さはいつも強欲だ。大人とはその分別があることというなら、永遠に大人になんかなるものか。ふるさと捨てて僕は絶対暮らせないだろう。水平線見えなければ今いる場所はわからない。夜よ僕に歌わせるなよ、想像だけの愛の世界は都合のいい思いやりばかりで説得力がない。どうせならばもっと生々しく、お互いの正体を明かそう。取り繕っていても虚しいよ、暗闇のその中で聞こえてくるのは希望の足音か。防波堤の上に立って僕は叫んだ。波の音よりも大きく自分へと届くように。夜よ僕を詩人にするな、綺麗事では終わりたくない。生きることに傷つきうろたえて無様でいたい。次の朝がやってくるまでに、今持ってるものは捨てよう。丸裸になって気づくだろう、暗闇のその中で目を凝らしてみれば何かが見えてくる。ダメだねお酒は大変だ。ラ
壇上読まなきゃ。今日はたくさん初見の方が来てくださってありがとうございます。またちょっとお酒飲んでない時に見に来てください。もっとノリノリで歌うので。今日お仕事で飲んだんですよ。はい、13位キョンシーさん、12位マサさん、11位コータンさん、10位シティリバーさん、9位ツモさん、8位ダダダダムダさん、7位ギルスさん、6位ジャストミトさん、5位タカヒロさん、4位ユキさん、3位坪井ユースケさん、2位センさん、そして1位はドゥルルルルンジャンチャータムさんでした。ありがとうございます。ありがとう。そして今日のラッキーナンバー22位はドゥルルルルルンジャンムーさん、ありがとうございました。ありがとうございます。今日はちょっとそう、他のお仕事で ST のお仕事でお酒をね